新生湖は、大磯丘陵,陵北部、神奈川県の秦野市と中井町にまたがる、関留湖。2021年3月に、国の登録記念物に登録された。1923年9月1日の、大正関東地震の際に形成された。地震動によって、付近の丘陵が200メートルにわたって崩落し、四季沢最上部を関留めたことから、その川筋とくぼが、 湖となったもの。面積は1万3000平方メートル、周囲約1000メートル、水深は平均4メートル、最大10メートル。流入河川、流出河川ともに存在せず、地下水脈で周囲の水系とつながっている。古東側の絶壁が当時の崩壊した後とされている。滑りを生じた土壌は約6万6000年前に解析した東京軽石層で、 風化が進行し年度上鉱物のハロイサイトに変化した面が活面となった。震災では付近の峰坂でも道路の崩壊が発生し下校中の小学生2名が行方不明となった。湖の入り口の道路沿いには供養塔が混流されている。流入河川がないため工場排水や家庭排水の影響は受けない。1980年代の調査で雨水由来のトルエン。 ベンゼン、アセトン、4塩化炭素などの揮発性有機化合物が検出されたと報告されている。コイヘラブナブラックバス、ブルーギルオイカはアメリカザリガニミドリガメなど、湖畔の寺田ララトラヒコカヒ周囲は新生湖公園として整備され、休日になるとハイキングや釣りをする人で賑わう。周辺はソメイヨシノが植えられており花の名所としても知られる。湖畔には、 東京帝国大学地震研究所の物理学者、寺田虎彦が1930年に当地に調査に訪れた際に読んだ山裂けてなしける池や水澄ましの区域も立っている。市営駐車場がバス停近くの道路沿いと湖畔の2カ所に整備されている。湖畔の駐車場はかつては周辺の太陽光発電施設を所有する企業の指導を通った先にあり、2016年には 地権者が指導を通行止めにしたために駐車場の利用が禁止となるトラブルが発生したが、地権者が指導をしに寄付することで和解した。新生子の名称は1924年に地元の有志が名付けたとされている。新生子の名については、天才は忘れた頃にやってくるという言葉を残した寺田虎彦が名付けたとする説もあるが、彼が 東京帝国大学地震研究所の所員として、この地に調査に来たのは1930年であり、1928年発行の神奈川県中軍南肌の村郷土市にはすでに新成子の名があり、それ以前に地元の人たちの総意で命名され、言い伝えられてきたと考えられている。ありがとうございます。